はい、今回の動画はデータバーを使って数値を分析する方法をご紹介します。で、前回の動画ではですね、カラースケールを使ったね、数値の分析方法を解説をしましたけども、まあ、データバーというね、機能もね、Excel にはあって、まあ、これを使ってもですね、この視覚的にですね、数値を分析することができます。ではね、早速そのやり方なんですけども、まあ、まずはね、その分析を塞いね、この数値が入っているこのセルの範囲ですね、まあ、こちらをマウスのドラッグとかで選択をします。まあ、この状態で、このホームタブの中にある、この条件付き書式っていうところですね、こちらをクリックしてください。そうするとね、この中にこのデータバーというのがありますんで、こちらにマウスのポイントを持っていくとね、この右側の方にも、これもね、最初からいろんなね、この色のものが用意されてますんで、じゃあ例えばじゃあこれにしたいよっていうことであれば、こちらをクリックします。そうするとね、こういった形でですね、このセルの中でね、このグラフみたいな形でね、この数値の代償をね、表すことができますんで、まあ、こちらを使ってもですね、このパッとした見た目でですね、ここがね、一番ね、数値が大きいんだなっていうのがね、分かったりとかね、まあ、ここの辺がね、数値が小さいんだなっていうのがね、分かると思いますんで、まあ、こういった形でですね、この数値を分析をするときにですね、このデータバーですね、うまく活用してもらえるといいかなと思います。それではね、今回の動画は以上になります。今回も動画を最後まで見ていただきまして、ありがとうございました。